んにちは。今日は罰ゲームも兼ねて、牛乳を口に含みくしゃみをしたいと思います。ご期待ください。どんだけ含んでんだよ。もう出る。見て見て見て汚い、時間がもったいない。汚ねウイニングだよこそよ。余計なこと言う。お前先に飲めって。飲んでいいのか。始まんない。ちょっとでいいのか。満パン。最悪、もう頭からかかやだ、もう最悪。かけられて終わったよ。